こんにちは。ココイストアートディレクターの野原美希です。今日はビューティーワールドジャパンで発売になりましたココイストの新色コーラルシリーズを使ったこちらのデザインをご紹介していきたいと思いますので、どうぞ最後までご覧ください。本日使用するベースカラーの方が E320S のこちら3コーラルになります。コーラルシリーズの中でも一番濃いカラーになっております。今日はこちらのカラーをベースに使っていくんですけども、カラーの塗布の、工程の方は割愛させていただきます。かわいいカラーです。はい、次に使用しますのがこちらです。ココイストのマーカーズラインのこちらホワイトになります。この、白の他に E56 番のブルーイホワイトでも大丈夫です。ムラなく塗れるしっかりとした白を使っていきます。使用するブラシは何でもいいんですが、私は今日はこちらですね、ココイストのミニラウンド、こちらの少し小さめのラウンドブラシを使っていきます。ミニラウンドブラシの方にホワイトをつけて、こちらですね、ベースの3コーラルの上にのせていきます。今日お見せするデザインがフラワーデザインなんですけども、お花の形を今からかたどっていくんですが、そんなにくっきり花の形にならなくても大丈夫です。なんとなくで大丈夫なので、ホワイトで色付けしていきます。無理に花の形にする必要はなくて、なんとなく丸く白が入れば大丈夫です。あとは多少ムラになってても大丈夫なので、気にせずそのまま塗布していってください。こんな感じでもうかなり大胆に丸になってますけども、これを一度固化していきます。はい、では次に使用していく商材がこちらです。ブリーディングインクになります。この3色、ピンク、イエロー、ブルー、こちらの3色を使っていただくと失敗がないかと思いますので、こちらの3色で今日はデザインの方を作っていきます。でブリーディングインクはハケタイプのインクになってるんですけども、今日使うインクの方はこんな感じで、これもう完全に私物なんですけども、こういうパーツケースとかの中にインクを入れて、ココイストのエディケーターたちは必ず一つ持ってるんですけども、インクを乾かした状態で使っていきます。これをブラシにクレンザーをつけた状態でインクを少し溶かしながら使っていくような用途でデザインをしていきます。これをお持ちでないっていう方は、作っていただく必要は特にはないんですけども、もし、ハケから直接つけてしまうとどうしても色がね強くなってしまうなっていう方は、こういったねパレットとかの上で構わないので、インクをこんな感じでパレットの上に出してもらって、先ほど言った3色ですね、ピンク、イエロー、ブルーですね。こんな感じで少量ずつで構わないので、パレットの上にインクを出したら、このインクが揮発するまで待っていただいて、このパレットの上から少しずつ溶かして使っていただければいいかと思います。こういった脱ペンディッシュの中にココイストのワイプクレンザーを入れて準備しておきます。で使うブラシはポインテッドブラシです。こういった形の面相筆タイプのブラシを使っていきます。ポインテッドブラシの方にクレンザーを含ませたらば、先ほどですね、私物のパレットがあったと思うんですけども、あそこからインクを少しずつ少量ずつ溶かしながら、先ほど描いたこの白の上にインクをのせていきます。何色からねのせていただいても構わないし、あとはどんな感じ、自分のお好きな色を少し多めにとかでも全然大丈夫です。失敗が怖かったらもう1色でも全然いいと思います。最初ちょっとピンクからのせていきますね。ちょっとピンク多めにのせていきます。で先ほど出した3色はインク同士が混ざり合ってもそんなに変な色にならない3色なので、あまり気にせずにどんどんのせていっちゃいましょう。はい、まずピンクのせました。そしたら次はブルーをのせていきます。もちろんイエローからでも大丈夫です。ちょっとインクが薄いかなと思ったら、一度インクが乾いた上にもう一度重ねてあげれば大丈夫です。今日はこんな感じで
ふんわりとした状態でちょっと終了していこうかなと思います。これで次の工程に進んでいきます。で、先ほどインクで色付けした表面を一度マットコーティングしていくんですけども、今日はこちらですね、エクセルクリアマットコート、こちらを使っていきます。もう最近ココイスを知った方はちょっと馴染みがないかと思うんですけども、こちらノンワイプではない拭き取りタイプのマットコートになります。はい、今日はなんでこちらのノンワイプのこちらのベルベットマットを使わないかというと、どうしてもちょっとね、このマットコートの性質なのか何なのかなんですが、ちょっとインクをこちらですね、上からコーティングしてしまうと、どうしてもこのベルベットマットの成分でインクを溶かしてしまうので、今日はこちらのエクセルクリアのマットコートを使っていきます。手元に、私もこのベルベットマット大好きなんですけど、手元にこのベルベットマットしかないよっていう方は、一度インクで色付けした上をクリアジェル、ココイストであればアートクリアなどで一度コーティングしてから、こちらのベルベットマットを塗布してライトで硬化するようにしてください。そうすればインク溶けないので大丈夫です。ではエクセルクリアのマットコートを塗っていきます。エクセルクリアのマットコートは拭き取らないといけないマットなんですけども、上にこのインクの上に重ねても特にインク溶かしたりしないので、このまま直接塗布していきます。はい、ふわっとコーティングできたら一度ここで完全硬化してください。エクセルクリアマットコートが硬化しました。エクセルクリアマットコートノンワイプタイプではないので、一度表面を拭き取っていきます。拭き取るとマットコートになります。こんな感じでね、ツヤ消しになりました。はい、でしっかりと表面乾かしたら次の工程に行きます。次使用していくのはジェルではなくてこちらになります。私が使っているのは液状アクリル樹脂絵の具、これホルベインのものなんですけども、エアブラシとかに使っていくような液状のアクリル絵の具になります。今日はこちらをライン取りに使っていきます。本当液状のアクリル絵の具なので、こういったパレットなどにこんな感じで出していただいて使っていきます。もうサラサラです。エアブラシで拭いてもいいような絵の具なので、液状でサラサラです。でこの絵の具でどんな感じでラインを描いていくかというと、使用するのがこちらですね。見たことない方もいるかと思うんですが、こちらね、丸ペンというこう、イラストを描いたりする時に使うペンになります。こうペン先とペン軸っていうのがこう別で販売されているんですけども、こちら今日は丸ペンを使っていきます。こうペン先いろいろ種類があります。今日私が使うのがこちら丸ペンっていうものですね。漫画用って書いてありますけども、はい、こういったものも、大手通販サイトなどですぐに購入することができます。はい、検索する時も丸ペン、ペン先とかで検索していただけるとすぐ出てくると思います。でサイズは特に幅広くないので、だいたい同じものが見つかるかなと思います。はい、丸ペンですね。あと代表的なものとすると G ペンっていうやつですね。はい、これもね、よく漫画家さんが使っているペン先になります。 G ペン、G ペンです。この G ペンと丸ペン何が違うのかっていう感じなんですけども、わかんないですよね。こっちのね G ペンの方は細い線とか太い線がこうペン先がちょっとね万年筆みたいになっているので、インクを含ませて書いていくときに太い線とか細い線が調整できるのが G ペンです。今日はネイルアート、ちょっと繊細的なラインを描いていくので、均一な細い線が描けるこちらの丸ペンを使っていきます。でこの丸ペンを使用するこのペン軸の方も通販サイトとかでペン軸とかで検索していただくといいと思います。私が今使ってるペン先が立川さんってところのやつなんですけど、立川さんでこういうねちょっとこうキャップ付きのこういうペン軸も売っ
っていますかね。でこのペン軸すごくいいのが、先ほど紹介した G ペンも丸ペンも刺さるようになっているので、両方使えるペン軸になってます。これおすすめです。こんな感じ。このペン軸とペン先おすすめですかね。立川、このペン軸は私が中学生の時から使ってるやつなのでちょっと年季が入ってるやつなんですけども、どちらでもいいと思います。かければ OK。 もう早速ね、そんな長ったらしい話はいらないと思いますので LINE を書いていきましょう。では先ほどのペン先をパレットに出したこの液状のねアクリル絵の具、これにちょっとペン先をちょこんとつけます。はい、ペン先に絵の具をつけてあげます。こんな感じで。そしたら先ほどマットコートをしたこちらの表面の方にラインを描いていきます。はい、ではいきますね。こんな感じでマットコートしてあげると、本当に紙の上に描くのと同じ感覚でラインが描いていけます。特にこのペン軸を使ってあげると本当に細い線がずっと均一で描けるので、こう絵の具が乾かない限りは限りなくずっと線が引いていけます。このラインを使ってなんとなく花の形を作り上げていくような感じですね。ちょっとはみ出ちゃっても大丈夫です。こんな感じ。ちょっとはみ出させながらちょっと花を輪郭取りしていきましょう。こんな感じではい、お好きな感じになったら絵の具が乾くまでちょっと待ってあげます。はい、この辺にねちょっとラインを引いていきたいと思います。ペン先使うと細い線がねこんな感じで筆で描くのとは違うような質感で描くことができます。これでしっかりとアクリル絵の具を乾かしていきます。はい、でアクリル絵の具の方がしっかりと乾きました。このままね仕上げていってしまっても大丈夫なんですけども、ちょっとだけはいニュアンスを加えていきたいと思いますので、こちらを使っていきます。こちらココイスのブリーディングインクのホワイトになります。こちらもねすごく大人気の商品なんですけども、こちらのインクの方がね他のインクとはちょっと使い方が違いまして、必ず使用する前ですね攪拌が必要なインクになってきます。攪拌しないとね下に顔料が沈んだままになってしまうので、しっかりとね使う前に振って攪拌して使うようにしてください。でちょっとね前半で出てきましたインクのパレット、ちょっとインクを乾かして溶かしながら使うっていうパレットなんですけども、こちらのホワイトインクに関してはパレット使いができませんので、このブリーディングインクのホワイトに関してはこのボトルから出してハケのまま使用するようにしてください。はい、じゃあこのままねちょっとこのラインの上にこのインクホワイトの方を乗せていきたいと思います。ふわーっと。はい、乾くとこんな感じでこうベールがかかったようなニュアンスになります。でもインクがねしっかり乾いてしまったら、あとはトップで仕上げて終了になります。はい、使用するトップはもうおなじみですね。ウルトラグロッシーノンワイプトップコートジェル、こちらを使っていきます。もう絵の具も乾いていればウルトラグロッシー上から重ねても溶けることはないです。大丈夫です。ラインもにじんだりとかは全くないです。はい、こんな感じでツヤーンとコーティングできたら完全硬化してください。はい、ウルトラグロッシーの方が硬化して出来上がりました。ツヤンツヤンですね。こんな感じ。はい、このデザインは結構ねアレンジが効くかと思いますので、皆さんのね思い思いの色だったり、あとはこうねラインの入れ方だったりなんかをアレンジしてたくさんね個性的なデザインを作っていただければいいかなと思います。その他コーラルシリーズの色違いで作りました。ちょっと色違いで作った感じがこんな感じですね。
はい、またこうね、ベースの色に合わせてちょっとインクの色を変えてみたりだとか、ちょっと濃度を変えてみたりしてあげても可愛いので、ぜひやってみてください。最後までご視聴ありがとうございました。 YouTube ココイストチャンネルのチャンネル登録もお願いいたします。ココイストアートディレクター野原美希でした。ありがとうございました。